はい、皆さんこんにちは。実況者の青と申します。本日もスマホアプリブルーアーカイブの実況を始めていきたいと思います。今回は3月8日に実装された新キャラ小雪の性能評価及び聞くべきかどうかについて話していきたいと思います。人によって様々な意見があると思いますので、あくまで参考程度に聞いていただければ幸いです。それでは始めていきましょう。まずは PV がありますので、そちらからどうぞ。ということで、小雪の性能について紹介していきます。役割はストライカー、クラスはアタッカー、ポジションはバック、攻撃タイプは神秘、防具タイプは重装甲になっています。 EX スキルは範囲攻撃となっており、発動時ダメージ量の異なる3つの爆弾のどれか1つをランダムに投げて敵を攻撃するといったギャンブル性の高いスキルになっています。強みとしては神秘属性のアタッカーで、 EX スキルやノーマルスキルで複数の敵をまとめて攻撃可能なことや、防御タイプが重装甲であることから総力戦ペロロジラに適性があるといった点になります。また運にも左右されますが、パッシブスキルとサブスキルに攻撃バフを持っていることもあり、それなりに火力を出すこともできます。弱みとしては裏を返せばスキルの効果が不安定であるといった点になります。EX スキルやサブスキルは投げる爆弾の種類によって効果量が変動するため安定性に欠けます。ブルーアーカイブにはリスタートがあるので、試行回数を追求するような方にはいいと思いますが、ダメージ量が変動してしまうことは基本欠点にしかならず、そこは明確に短所になっていると思いました。では性能や環境も踏まえて引くべきかどうかについて話していきたいと思います。結論から先に話しますと、総力戦ペロロジラの適性がどうしても欲しいといった方以外はスルー安定です。スキルのギャンブル性に反して効果量が見合わないこともあり、ここは見送ることが賢明と判断しました。ただしモチベーション維持のため、イラストやキャラ目的で引くといった考え方も全然ありだと思っていますので、最終的な引く引かないは自身の胸の内とよく相談してから決めるようにしましょう。はい、新キャラ小雪の性能評価及び引くべきかどうかについては以上となります。皆さんの方でも思うことがあればコメントしていただけたら嬉しいです。それでは以上となります。ブルーアーカイブやアズールレイの話題を取り上げて動画として投稿していますので、少しでもこの動画をいいと思っていただけたら、高評価チャンネル登録の方もお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。